これ何分出てくる？分からん。先は5分出てくるんですよ。なるほどね、うん、でもこれビデオダメなんだ。あ、そういう感じね。あまりそうかそうか絶対終わると思ってた。そう、私もそうと思った。じゃあ、はい、はい、アイナちゃんです。りんちゃんです。はいまた、はい、今日なんで今日におる、ここにおる、今日ここに、うん、なんで今日ここにおるんですか？広島のいとこの家に遊びに来てて、で、まあね、せっかく隣の県まで来たけ、5年ぶりです。5年ぶりにりんちゃんと会いたいなと思って来ました。ありがとうございます。本当に5年ぶりですけど、私のことをまだ覚えてめっちゃ嬉しいですよ。みんなのことも覚えてますけど、でも大体遊びに行くチャンスがないからね。そうね。だからあまり会えないですよ。それとコロナのせいでね、みんなあまり外が出ないし、旅行も行かないし、だから5年ぶりになったよ。彼氏まだいないと言ったけど、嘘なと思った。まだ思ってる。いやマジでおらんって。本当に。こんな可愛い子、めっちゃ可愛いです。最初会うの時は、私、アイナちゃんの顔は覚えてないですよ。だってめっちゃ変わった。5年前、全然化粧してないよ。化粧してないしね。今日は、すごい可愛い。でも、私の顔と化粧方、まだ覚えてくれたんですよ。うん、でもちょっと変わったよね、化粧の仕方。ちょっと変わった、うん、なんかアイライナーだけ。そうですね、前は前髪があるんですけど、アイライナーしなかった。そうね、アイライナーなかった。そうそう、だいたい前と一緒、前の髪で前だっておかっぱで前髪覚えた。そうね、でもまだ覚えてくれたんだけど、うん、すごいや、アイナーさん。こっちものメンバーもおるよ。イエーイ、イエーイ、イエーイ、あ、イエーイ、あー、好き好き好き。あ、ナミちゃん、ナミ、何をしてるの、ナミちゃん。バイバイな、バイバイな、ナミ、ナミちゃん、ほんまに、あー、アイナちゃん元気いっぱいね。あ、最初アイナちゃん、アイナちゃん言うけ、そうそうそう、いや、え、名前が分からんと思って、そう、もう一つアイナちゃん、アイナちゃん、もう一つびっくりした。このアイナちゃんとこのアイナちゃん名前と一緒。あ、知らなかった。そうそうそう、え、言ってないよ、リンちゃん聞いてくれてないけど、言ったと思ったよ。いやいや、聞いてない。名前、すごい。また今度チャンスがあればまた遊びに来てね。ちゃんも連れて行ってね、はい、来てね、うん、はい、ありがとうございます。どうすればいい？あ、ここ。